こんにちは、ジパング55のタカです。今私はセルビア空港からハンガリーのブダペストに向かっています。今回は番外編として、ハンガリーのブダペストをご紹介します。今まで訪れた国の中でも、トップレベルに訪れてよかった場所でした。そんな魅力のあるブダペストを、たっぷりご紹介します。ブダペストの概要と乗り物の乗り方、おすすめ観光スポット、レストラン、お土産の4つに分けてご紹介します。動画が長いので、概要欄の目次からご自身が必要な箇所まで飛ばしてご視聴ください。普段このチャンネルは、ホテル紹介を中心に日本の魅力をご紹介しています。少しでも楽しんでいただけたら、チャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは早速紹介していきます。まずはブダペストの概要と乗り物の乗り方をご紹介します。ハンガリーは人口960万人、面積は約 9.3 万平方キロメートルで日本の4分の1程度です。主な言語はハンガリー語ですが、首都ブダペストでは英語はどこでも通じました。近隣にはオーストリア、ルーマニア、ウクライナ、スロバキアなどがあります。ブダペストはもともとドナウ川を隔てて、ブダ地区とペスト地区に分かれていました。2つの地区が統合され、ブダペストになったそうです。ドナウの真珠や東欧のパリなどと称される美しい街並みは、1987年に世界文化遺産に登録されています。郊外に行くと一部治安が悪いエリアはありますが、中心部は女性が一人で歩けるほど安全です。観光地なので、スリもいますが、比較的安全に観光できると思います。日本からは飛行機の直行便がなく、中東やフランクフルトで乗り換えて向かいます。飛行時間は15時間程度です。オーストリアのウィーンまでは日本から直行便があるので、ウィーンから電車でブダペストまで向かってもいいかもしれませんね。ウィーンからブダペストまでは2時間30分程度です。ブダペストにあるフェレンツリスト国際空港から市内まではシャトルバスが出ています。番号は 100E で、飛行機のマークがあるので分かりやすいと思います。日中は10分間隔、早朝は30分、21時以降は15分間隔で運行し、24時間利用できます。料金は一律2200フォリントです。タクシーでも市内に向かうことができますが、1万1000フォリントほどかかるので、バスが一番安価で楽だと思います。バス内は広々しているので、大きな荷物があっても問題ないです。市内でも複数の場所に停車してくれるので、宿泊するホテル近くで降りると便利です。ブダペストの乗り物は主に地下鉄、トラム、バスがあります。チケットはすべて共通で、乗り降り自由です。トの種類は多いので、主要な3つをご紹介します。1つ目は、1回乗車するごとに消費する1回券です。1枚450フォリントで、10回まとめて購入すると1回あたり400フォリントで購入できます。2つ目は時間券です。24時間券、72時間券、15日間券があるので、滞在期間に合わせて購入します。毎回購入せずに済むので楽だと思います。開始時間と枚数を選択すれば券売機ですぐに購入ができます。24時間券が2500フォリント、72時間券が5500フォリント、15日券が5950フォリントです。他にも30分、90分券があります。3つ目は団体券です。5人合わせて24時間、5000フォリントで購入できます。5名以上だと、かなりお得に利用できますね。チケットは自動券売機で購入することができます。バス停ではない駅もありましたが、比較的いろんな場所にありました。機械は英語選択もでき、マークも分かりやすかったので購入しやすいと思います。これらのチケットはアプリでも利用することが可能です。ブダペスト号というアプリがあるので、
こちらをダウンロードしておくととても便利です。紙のチケットの場合は乗る前に打刻、アプリは QR コードを読み取ります。スタッフがいる場合はチケットを提示します。前回ご紹介したチェコと一緒で、検査員が駅でチェックしています。そのタイミングで提示できないと罰金になるので、注意が必要です。読み取り忘れ防止のためにも、24時間券などを購入することをお勧めします。トラムは少し古さを感じましたが、バスや地下鉄はどれも綺麗でした。駅も比較的綺麗なので、利用時に怖さは感じないと思います。混雑時のスリには注意してください。電光掲示板もあるので分かりやすいですね。ブダペストは各地に列車も出ています。特にオーストリアのウィーンは比較的安く移動できるので、利用してみても良いかもしれません。次回動画ではブダペストからウィーンに移動しているので、そちらの移動方法もご紹介できたらと思います。それでは続いてブダペストの観光名所をご紹介したいと思います。ブダペストは観光する場所が市内の比較的近い場所に多いです。バス、地下鉄、トラムを利用すればかなり楽に回れます。一番最初にご紹介するのはイシュトバーン大聖堂です。ハンガリー国会議事堂と並んでブダペストで最も高い建造物の一つです。建物の高さ96メートル、幅55メートル、奥行き 87.4 メートルでかなり大きいですね。1851年に着工し、54年後の1905年に完成しました。中に入るとちょうどパイプオルガンの演奏を行っていました。素晴らしい演奏でしたね。荘厳な空間の中で演奏が聴けるのはとてもいい経験でした。入場料は2300フォリントです。上の展望台に行く場合はもう少し値段が上がるようです。歴史的に見ると比較的新しい教会ですが、中は荘厳な空間で圧巻ですね。装飾や壁画がとても綺麗に描かれています。この教会の名前の由来でもあるハンガリー王国の初代国王イシュトバーン一世の右手のミイラが聖遺物として保管されています。イシュトバーン一世の右手は一時遺体から失われ、トランシルバニアで発見されました。そこから各地を転々とし、1771年にマリア・テレジアによってブダに戻されました。初代国王の右手のミイラがあるなんてすごいですね。教会は巨大で見る者を圧倒する装飾です。この教会はぜひ訪れていただきたいですね。それでは続いてドナウ川の川辺を歩きながらブダ城に向かいたいと思います。ドナウ川自体は結構濁っていました。時期によって色も異なるようです。川辺にはドナウ川遊歩道の靴がありました。イシュトバーン大聖堂から歩いて15分、後ほどご紹介するセーチェーニ鎖橋からは10分ほどです。第二次世界大戦中にこの大河のほとりで銃殺されたユダヤ人を追悼するモニュメントです。
ここで命を落とした2万人の人々を追悼するため、1940年代風の約60足の鉄製の靴が川辺に置かれています。1944年10月にヒトラーの傀儡政権がハンガリーに誕生すると、ユダヤ人弾圧を各地で行いました。7万人を超えるユダヤ人がオーストリアの収容所まで行進させられ、さらに2万人がドナウ川沿いで命を落としました。ドナウ川遊歩道の靴のモニュメントは、映画監督のカントガイと彫刻家のジュラ・パウアーによって2005年に制作されました。靴を脱ぐように命じられた人々が銃で撃たれて川に流されるという残虐な仕打ちを如実に表しています。靴は子供から大人のものまであり、多くの人が亡くなったことがよくわかります。ハンガリーの悲しい歴史を感じることができるので、訪れてみてください。10分ほど歩くと、セーチェーニ鎖橋があります。ブダ城に向かう道中にあり、夜景が綺麗なことで有名です。橋は車道と歩道があり、かなり大きいですね。ブダ地区とペスト地区を結ぶ橋は9つありますが、その中で一番古い橋です。橋からはブダ城や国会議事堂を見ることができました。夜景を見に、後ほど改めて訪れたいと思います。橋を渡り終えると、ブダ城が見えてきます。ブダ城は丘の上にあるため、ケーブルカーで登ることができます。片道2000フォリント、往復4000フォリントでした。今回は歩いて丘の上に向かいたいと思います。バスでも向かえるので、近くまでバス移動してもいいかもしれません。丘に向かう階段は緑が多く、散歩にちょうどいいですね。途中まで歩くと、先ほどのセーチェーニ鎖橋がよく見えました。奥には先ほどのイシュとバーン大聖堂もよく見えますね。線路上には橋が架けられ、ケーブルカーを見ることができました。丘の頂上まで行くと、ブダ城の建物が見えてきました。丘からはペスト地区や国会議事堂をよく見ることができます。ブダ城は以前ご紹介したプラハ城と一緒で、複数の建物に美術館、博物館があります。中央に国立美術館、南側にブダペスト歴史博物館、その反対側がセーチェニ国立図書館があります。なのでブダ城を見学するというよりは、当時使われていた建物の中にある展示物を見て回ることになります。今回は歴史博物館のみ見学したいと思います。値段は2000フォリントです。ブダとペスト時代、合併後のブダペスト時代まで、それらの歴史にまつわる様々な物品を展示しています。それではチケットセンターでチケットを買って中に入りたいと思います。中には絵画や調度品が飾ってありました。中は様々な時代の調度品がありましたが、音声ガイドなどがないとよくわからなかったですね。ただ当時の品物だと思うと歴史を感じることができます。装飾された部屋も見ることができましたが、こちらは入場券とは別に費用がかかりました。綺麗でしたが、正直追加料金を払わなくてもよかったなと思います。歴史博物館は地下にも続いており、そこで発掘されたものなども展示されていました。城内は意外に広く、階段も多いので注意が必要ですね。城の周りにはカフェもあり、ドリンクを中心に提供していました。レモネードはわりかしどこのお店にもあり、フルーツも入っていて美味しかったです。夏はかなり暑いので、冷たい飲み物は助かります。ブダ城からは景色も良かったので、ぜひ訪れてみてください。ブダ城の近くには大統領府もあり、衛兵も常駐していました。それではマーチャーシュ教会と呂布の砦をご紹介します。
ブダ城付近からバスも出ていますが、歩いて15分ほどです。教会の前ではストリートミュージシャンのような方も演奏していました。マーチャーシュ教会はローマカトリック教会でブダ地区の中心にある漁夫の砦の前にあります。チケット売り場で教会と漁夫の砦のチケットが購入できます。値段は教会が1500フォリントで砦が800フォリントです。ハクスブルク家最後の皇帝カール一世を含めほぼ歴代のハンガリー国王の戴冠式がここで行われました。マーチャーシュ一世の2度の結婚式もこの聖堂で行われています。とても歴史のある教会ですね。日曜日の夜は無料のオルガンコンサートも行っているそうです。とても綺麗なステンドグラスですね。教会は綺麗な装飾でゴシック様式の素晴らしい建築様式を見ることができます。彫刻も一つ一つとても細かいですね。椅子も用意されているので座りながらゆっくり教会の中を見ることができます。教会の正式名称は聖母マリア聖堂ですが、一般的には15世紀のハンガリー国王マーチャーシュ一世にちなんだマーチャーシュ教会という通称で呼ばれています。現在の建物は14世紀後半に華麗な後期ゴシック様式で建設され、19世紀後半に大規模な修復が行われました。中世のブダで2番目に大きな教会であり、ハンガリー王国で7番目に大きな教会だったそうです。近くの漁夫の砦はそこからの夜景がとても有名です。私も夜に訪れたいと思います。教会内には即位式に使われた品物など貴重な品々が展示されていました。2階に上がれるので別の角度から教会を楽しむことができます。荘厳な雰囲気に触れられるのでぜひ訪れてみてください。続いてはハンガリーの国会議事堂をご紹介します。装飾がとても綺麗ですね。1885年に建設が始まり、1904年に完成しました。国会議事堂の建設にはおよそ1000人が従事し、4000万個のレンガ、50万の宝石と 40kg の金が使われています。国会議事堂の前の広場はディズニーランドのシンデレラ城前のようにたくさんの人が写真撮影をしていました。ドナウ川沿いにある国会議事堂は夜にはライトアップされ幻想的な雰囲気になります。ギシュとバーン大聖堂から電車で13分ほどの場所にあります。事前予約制ですが内部も見学が可能です。当日も空きがあればチケットを購入できるようです。今回は内部もたっぷりご紹介します。内部見学は言語別に参加できる時間が分かれています。同行する方の言語で分かれていましたが、オーディオガイドが各国の言語に対応しているのであまり関係なかったですね。国会議事堂の入る入り口は VR のアトラクションがあるなど少しテーマパークのようになっていました。カフェやお土産店もありました。チケットの値段は非 EU 券だと12000フォリントでした。EU 券は半分ぐらいの値段だったので少し高めですね。音声ガイドは幅広くあり日本語もありました。セキュリティエリアで手荷物検査をした後に荷物を預けます。一部撮影できない場所もありますが基本的に撮影はできるようです。移動は団体で行います。ハンガリーの建国1000年を記念しハンガリーの建築資材を使いハンガリー人によって設計がなされました。建物の長さに168メートル、幅123メートル、高さ96メートルあり、世界で3番目に大きい国会議事堂だそうです。音声ガイドの指示も各国の言語で表示され、指定の場所に来ると音声ガイドを再生します。詳しく説明してくれるので分かりやすかったです。彫刻なども細かく彫られています。
見どころの一つである大階段の間です。とても豪華ですね。この入り口からは大統領や各国の要人のみ入ることができるそうです。この奥には歴代ハンガリー王が代々受け継いできた聖イシュトバーンの王冠や宝珠、宝剣が保管されている部屋があります。残念ですが、こちらは撮影 NG でした。控室の部屋もかなり豪華ですね。この部屋の巨大な絨毯は手織りらしく、ヨーロッパ最大らしいです。部屋の中にある彫刻は、ハンガリーの職人の像が彫られているそうです。天井にある絵画も素晴らしいですね。議場の前にある廊下も豪華です。議場は禁煙だったため、当時高価な葉巻置き場がありました。葉巻置き場があるなんて面白いですね。会議が行われていない議事堂も見学できました。かなり大きく、席数も多いですね。席はそんなに広くないので、結構詰めて座る印象です。議事内にも絵画や彫刻もありました。細部まで丁寧に作っており、ハンガリーを代表する建物ですね。見学時間は1時間程度で、あっという間でした。細部まで説明があったので、とても勉強になりました。奥に進むと、国会議事堂の歴史を説明するギャラリーもありました。こちらは音声ガイドはありませんが、歴史がよくわかると思います。外観だけでもかなり美しいので、ぜひ訪れてみてください。続いてご紹介するのはセイチェーニ温泉です。巨大な温泉施設で観光客から地元の方まで幅広く利用しています。イシュトバーン大聖堂から電車で30分ほどです。中心街から少し郊外にありますね。1913年に建設され、増改築を繰り返し、今ではヨーロッパ最大規模の温泉施設になっています。セイチェーニ温泉はその規模だけでなく、建物の凝った作りなども有名です。温泉内にある造形物は、すべてハンガリーの有名な芸術家が作っています。温泉を楽しむだけではなく、美術品のような建物を楽しむのもいいかもしれませんね。それでは早速中に入りたいと思います。入場前にチケットを購入します。値段は曜日により変動しますが、12000フォリントで1日いることができます。少しお高めですが、1日入れることを考えるといいかもしれませんね。タオルも6000フォリントします。持参するか、スーパーなどで安いタオルを購入した方がいいかもしれませんね。チケットを購入すると、電子バンドが渡されます。これを使って施設内に入場します。中に入ると更衣室があります。面白いのが、男女で分かれておらず、いくつかの小部屋があり、そこで着替えを行います。部屋は1畳ほどで、少し狭めでしたね。椅子を下ろすと、ドアと重なり、鍵の役目になるようです。ロッカーの鍵も電子バンドで解錠します。空いているロッカーであれば、自動で鍵が開きます。解錠後、荷物を入れて再度かざすと鍵がかかりました。シャワーもあるので、軽く体を洗ってから温泉に向かいます。室内の温泉から雰囲気がありますね。まるで古代ローマの公衆浴場のようです。室内だけでも温泉が数種類ありました。中は広く、20名以上は入れそうでした。温泉だけじゃなく、サウナもあるのは嬉しいですね。屋外に出ると、早速屋外温泉がありました。全員水着で利用するので、温水プールのようですね。屋外には2種類温泉があり、少し温度が違いました。
全体的に温水プール程度の水温なので、冬場に利用すると少し寒いかもしれませんね。私が利用した日は気温が高く、ちょうど良かったです。源泉は深さ1256メートルにあり、温度は77度で、湯量は毎分 3.5kl 自噴しています。各種の浴槽には適した温度になるように水で冷却してから供給しています。室内には28度から40度までの11の浴槽があります。屋外には26度から38度の浴槽やプールがあります。さらに室内には異なる2つのサウナがありました。温泉の周りには横になれるベンチがありました。ただ平日でもかなり混んでいたので、早めに来ないと席を取るのは難しそうです。1日入れますが、早めに来た方がいいですね。温泉にはジャグジーがついているものもありました。なぜか、その周りをお客さんが回るので、流れるプールのようになっていました。意外に流れが速く、頑張って出ないといつまでも外に出れませんでした。ジャグジーも気持ちよく、ゆっくりできますね。日差しが強いので、サングラスをかけたまま入っている人が多かったです。温水プールのようですが、温泉というのが改めて驚きですね。ここ以外にもブダペスト市内には、有名な温泉施設が2から3施設あります。温泉巡りをしてみるのもいいかもしれません。簡単な軽食を販売している場所もあり、飲み物なども購入できました。お店は2から3店舗ありました。フルーツやサンドウィッチなどが販売していました。2階にも席があったので、そこで外を見ながらお昼を食べたいと思います。ガーリックとネギのパンとスイカを購入しました。まるでタイムスリップしたようですね。温泉ですが、屋外だと冬は寒いと思うので、春から夏に利用するとちょうどいいかもしれませんね。雰囲気も含め、日本では体験できない温泉施設だと思います。ぜひ利用してみてください。続いてご紹介するのは、ハンガリー国立歌劇場です。ブダペストのメインストリートにあり、1858年に建築家ミクローシュによって建設されました。ネオルネッサンスの建築様式の建物で、地元の人にはオペラ座の名で親しまれています。上演で中に入る以外に見学ツアーも行っています。値段は3000フォリントです。中は荘厳な雰囲気で歴史を感じますね。9月中旬から6月中旬がシーズンとなり、この期間には週1日の休場日を除き、ほぼ毎日公演が行われています。バレエやオペラはもちろん、国立フィルハーモニーの演奏を行うこともあります。待合室もかなり豪華な作りですね。日本語ツアーはありませんが、英語やスペイン語ツアーはありました。言語によって出発時間が異なるので、注意が必要です。オペラ座の個室も見ることができました。豪華な装飾でとても綺麗ですね。見ているだけで圧倒されます。オペラを見ていなくてもとても楽しめます。こちらがメインホールです。天井画もとても綺麗ですね。ハンガリー国立歌劇場はさほど大きくなく、客席数は約1200席とこじんまりしています。ヨーロッパでよくある立ち見席はないそうです。席数は少なくても迫力は他のオペラハウスと遜色ないですね。実際にオペラを見るよりも舞台の近くに来ることができました。先ほど見学した個室の数も多く、ゆっくり見ることもできるようです。一度オペラの鑑賞もしてみたいですね。見学ツアーの最後にはミニオペラを上演してくれました。それでは見てみたいと思います。
すぐ終わるかと思ったら、10分くらい上演してくれました。なかなか生で実演してくれることもないと思うので、とてもお得だと思います。ぜひ見学ツアーも参加してみてください。続いてはドナウ川のナイトクルーズをご紹介します。時間は20時から出発でしたが、夏は太陽が全然沈まず、まだ夕方ぐらいの明るさがありました。ドナウ川の夜景を期待していたので、失敗しましたね。夏に利用される際は、遅い時間に乗船することをお勧めします。船は窓際を取らないと、ライトアップされた建物が見にくいです。座席は自由席なので、早めに来て乗船することをお勧めします。今回は音声ガイドとドリンクがいっぱいついているツアーでした。値段は1人9000フォリントです。お客さんの人数は多く、ほぼ満席でした。船はドナウ川沿いの観光名所を説明しながら往復していきます。座席によってはイヤホンが壊れていたので、正直音声ガイドはあってもなくてもどちらでもいいかもしれません。船は2階建てで、2階にも屋根がありました。夜景をよく見たければ、屋根がない船がいいかもしれません。ナイトクルーズは、複数の会社がいろいろツアーを出しています。ご自身に合うクルーズを選んでみてください。ドナウ川沿いの夜景は、世界的に有名なので、一度は見たい光景の一つです。国会議事堂も通りましたが、まだライトアップされていませんでしたね。帰りに少しだけライトアップされていましたが、まだ早かったです。クルーズ後半でライトアップが始まりました。先ほどご紹介したブダ城です。昼間とは別の表情をしていますね。クルーズ終盤でやっと日が落ちました。利用する時間は本当に大切ですね。それでは、このまま夜景を見に行きたいと思います。歩いているだけでも十分綺麗な夜景が見れますね。夜景で有名なブダ城とセーチェーニ鎖橋です。こちらも綺麗ですね。クラブもあり、皆さんノリノリで踊っていました。それでは先ほどご紹介した漁夫の砦から夜景を見に行きたいと思います。夜の漁夫の砦は係員がいるわけではないので、チケットがなくても入れるようです。私は昼間にチケットを購入していたので、そのまま中に入ります。国会議事堂がよく見えました。昼間も十分綺麗でしたが、夜も幻想的でとても綺麗です。ドナウ川沿いの夜景がよく見えます。この漁夫の砦以外にも夜景スポットはいくつかあるみたいなので、ぜひ回ってみてください。ブダペストは観光スポットが多すぎて、回りきれませんね。今回は市内に3日間滞在しましたが、郊外も含めてゆっくり観光するなら4日あった方がいいかもしれません。市内だけであれば、3日間あれば主要な場所は回れると思います。ぜひいろんな場所を回ってみてください。続いてはブダペストのお土産をご紹介します。ブダペスト中央市場にはお土産が集まっているので、中を回りながら紹介したいと思います。中央市場はイシュとバーン大聖堂から電車で20分ほどです。中心街から少し離れた場所にあります。野菜、肉、魚、調味料が集まっています。観光客向けのお土産も多く販売しています。駅の目の前が市場なので、アクセスは便利だと思います。1階では肉や野菜などの食料品、香辛料などの調味料、フォアグラ、都会ワイン、キャビアなどの高級食品を販売しています。地下にはスーパーマーケットも入り、魚や漬物などの食品売り場が並び、2階には土産物屋や食堂が並んでいます。大きな野菜やお菓子をはじめ、いろんなものが販売していますね。それでは人気のお土産をご紹介します。ハンガリーは蜂蜜が有名で、特にアカシア蜂蜜が有名です。
一番癖がなく安心して食べられるのがアカシアの蜂蜜です。透き通った金色でとろっとしているアカシアの蜂蜜はどの料理にでも使えます。他にも菜の花、栗、ひまわりなどいろんな種類の蜂蜜があります。好みの蜂蜜を見つけてみてください。瓶ではなくプラスチック容器でも販売しており、スーパーにも販売しています。値段もお手頃なのでぜひ購入してみてください。ハンガリー料理の定番なのがパプリカパウダーです。正直パプリカは色味付けのみで辛みのある調味料です。粉末とペースト状があり、辛さもマイルドのものから辛いものまで幅広く選べました。自分好みの味を選べるので料理に合わせて選んでみてください。世界三大貴腐ワインの一つであるトカイワインも有名です。ブダペストの北東 230km に位置するトカイ地方で作られるワインで、干しぶどう状態の糖度の高いブドウから作られる高級ワインです。お手頃な値段のトカイワインも販売しているのでお土産にも人気ですね。味は甘めのものが多いので食前酒や食後酒などでよく飲まれています。出来上がったアスーワインの糖分含有量によって3から6プットニョスが定められており、数字が高いほど糖度も高く値段も高くなっています。私は一番安価な3プットニョスにしましたが、それでも結構甘めでしたね。なかなか本場のトカイワインが飲める場所は少ないのでお土産に検討してみてください。2階には民芸品やポストカードなどが販売していました。飲食店も数店舗ありました。通路に席が用意されており、フードコートのようになっていました。ただ席数は多くないので、お昼はすぐに満席になってしまいそうです。値段は少し高めだったので、無理してここで食べなくてもいいかもしれません。かなり充実した施設でした。お店は閉まるのが早いので、朝から訪れることをお勧めします。歩くだけでも楽しいので、ぜひ訪れてみてください。それではおすすめのレストラン5店舗をご紹介したいと思います。最初にご紹介するのはメンザです。イシュとバーン大聖堂から電車で10分、歩いて15分ほどです。こちらのお店はリーズナブルにハンガリー料理を食べることができます。人気店で夜などは満席になることも多いので、早めに利用できるといいと思います。今回は外のテラス席を利用しました。店内はレトロな学生食堂をイメージしており、ハンガリー料理中心で提供しています。値段も他のお店に比べるとかなり安めです。ドリンクも充実しているのでカフェとしても利用できるみたいです。観光客や地元の人に愛されているお店です。ハンガリーのビールを注文しました。今回はハンガリー名物のフォアグラ、マンガリッツァ豚と野菜料理、グヤーシュと呼ばれるスープとパンです。ハンガリーはフォアグラが有名で、多くのレストランでフォアグラ料理を食べることができます。定番はフォアグラとマッシュポテトを合わせた料理です。クランベリーソースなどをかけて食べます。フォアグラは分厚く濃厚でかなり美味しいですね。マッシュポテトとよく合います。日本で数万円する量をハンガリーでは数千円で食べることができます。ハンガリーの中でもこのお店では比較的リーズナブルにフォアグラを食べることができます。マンガリッツァ豚はハンガリー固有の希少な豚で、1991年には絶滅が危惧されていました。その後、国を挙げた保護策によって危機を免れ、2004年にはハンガリーの国宝に指定されています。現在は5万頭程度まで回復しています。そんな国宝の豚は脂が乗っていて美味しかったです。ハンガリーではマンガリッツァ豚を使った料理も多いので、来た際は食べてみてください。日本でも北海道の十勝などで一部飼育しており、食べることができるようです。ハンガリーの人々にとって最もシンボル的な料理として考えられているのがグヤーシュです。本来のグヤーシュはパプリカと玉ねぎをラードや牛肉、
じゃがいもで作った煮込み料理を指していました。グヤーシュのグヤは牛の群れを指し、グヤーシュという単語そのものが牛飼いを意味する言葉です。牛飼いが外で農作業などをしながら、ボグラーチという金属製の大鍋で牛肉やパプリカ、玉ねぎ、じゃがいもなどを煮込んだ農夫の料理がルーツとされています。現在のグヤーシュは、肉のパプリカ煮込みを総称する単語に変化しているので、必ずしも牛肉でなくても良いとされています。お店によっていろんなパターンがあるので、食べ比べしてみるのもいいですね。このお店は味も美味しく、値段も安かったので、おすすめです。ビール2杯と料理3品を頼み、うち1品はフォアグラだったのに、総額が2万フォリントほどでした。ぜひ訪れてみてください。続いてご紹介するのは、ドゥナコルソレストランです。ドナウ川沿いにあるレストランで、イシュトバーン大聖堂から歩いて10分ほどです。ドナウ川のクルーズ船ツアーの発着所近くにあるので、休憩するのに便利です。店内よりはテラス席が多かったですね。生演奏もしており、雰囲気が良いお店でした。私が案内された席は端っこだったので、むしろ隣の店の演奏を楽しむ感じでした。楽しく食事ができるので、演奏していただけると嬉しいですね。このお店は値段は少し高めですが、王道のフォアグラ料理を食べることができます。一つ残念だったのは、席がガラガラなのに、店の隅に案内されたことですね。予約席なのかもしれませんが、その後日本人観光客3組ほどが店の端に案内されたので、少し違和感を覚えました。ただ接客は丁寧で、普通にオーダーも取ってくれたので、気にせず料理をいただきたいと思います。こちらがフォアグラです。見るからに美味しそうですね。こちらはパプリカを使ったチキンのハンガリー料理です。フォアグラはかなり美味しかったですね。これぞ王道のフォアグラといった感じでした。王道のフォアグラ料理を食べたい方はおすすめです。ただ値段は結構高く、全部で2万5000フォリントほどしました。料理に品とボトルの水1瓶なので、結構いいお値段ですね。気になる方は訪れてみてください。続いてご紹介するのは、ミートブティックです。ブダ城近くにあり、肉料理をメインで提供しています。イシュトバーン大聖堂から電車で10分ほどです。お店はテラス席が数席あり、1階と2階に席があったので、結構広めでした。今回はランチで利用したので、ランチメニューから注文しました。利用時間が早めだったので、お客さんの数は少なかったですね。こちらが注文したハムや肉料理の盛り合わせです。お肉が乗ったサラダも一緒についてきました。2名分で8000フォリントでした。基本はパンの上にジャムやパテなどを塗り、チーズや燻製肉を乗せて食べます。どれも美味しく、かなり満足な味でした。ワインなどお酒が進みそうな料理ですね。夜は少しお値段が上がるようです。量を考えると1名4000フォリントは満足できる金額だと思います。実はこの後、お店にビデオカメラを忘れてしまったのですが、店員さんたちが勝手に自己紹介動画を撮影していました。日本では考えられませんが、気さくで陽気な店員さんたちで、いい思い出になりました。ブダ城近くにあり、気軽に立ち寄れるお店なので、ぜひ訪れてみてください。続いては、コムシェソワというお店です。イシュトバーン大聖堂から歩いて12分ほどです。マリオットブダペストの近くにあるフォアグラがとても美味しいお店です。店内はワインボトルで飾ってあり、老舗の雰囲気がありますね。このお店はかなり人気なので、事前予約をおすすめします。お店自体があまり広くないので、予約でほぼいっぱいだと思います。日曜日と月曜日が定休日なので、その点も注意が必要です。アットホームな雰囲気で、
店員さんの接客も丁寧でした。座席もきれいにセットされていました。日本語メニューもあるので選びやすいです。複数の言語からメニューを選べるようになっていたので嬉しい気遣いですね。たまに言語によって料理の値段が違うことがありますが、ここのお店は全て一緒でした。そういったところも安心できますね。パスタ、海鮮、肉、ピザもあり、幅広く用意されています。値段も高額というほどではないので安心ですね。このお店は絶品のフォアグラ料理がいただけます。少し値段が張りますが、フォアグラのパスタ、リンゴのパンと焼きフォアグラ添えを注文しました。セットでカプレーゼとパンも提供されました。マーガリンをパンに塗り食べましたが、サクサクで美味しかったですね。前菜としてカプレーゼがあるのも嬉しいです。こちらがリンゴのパンと焼きフォアグラ添えです。一緒にマッシュポテトも提供されました。王道のフォアグラ料理ではありませんが、すごく美味しかったです。個人的には一番好きなフォアグラ料理だったかもしれません。リンゴの風味とフォアグラがよく合い、甘みもある贅沢な味でした。付け合わせのマッシュポテトとソースもよく合うので、どんどん食べれますね。ボリュームも結構あるので、十分だと思います。値段は11,900フォリントほどするので、少しお高めですが、絶対頼んでいただきたい一品です。こちらはフォアグラのパスタです。パスタの上にフォアグラが乗っています。大きさも十分あり、美味しそうですね。パスタは濃厚で、しっかり味がついていました。量はかなりあり、味も濃厚なので、2名で食べるには少し多かったですね。薄味が好きな方は少し重たいかもしれませんが、こちらもおすすめです。他の皆さんは、ピザやパスタを注文している方が多かったですね。ピザもかなり大きく、食べきれない分はテイクアウトもできるそうです。最後にアイスと都会ワインを提供してくれました。甘いワインとデザートも提供してくれて満足です。値段はチップ込みで27,000フォリントです。高い料理ばかり注文してしまったので値段は高めでしたが、とても満足です。もう少し安いメニューもあるので、ぜひ利用してみてください。最後にご紹介するのはセントラルカフェ&レストランです。1887年創業の老舗カフェで料理なども提供しています。ブダペストの中でも人気のカフェの一つです。ドリンクや料理は写真付きでとても分かりやすかったです。デザートも数種類あり、どれも美味しそうですね。簡単な料理もあるのでお腹も満たせそうです。利用時間が平日の昼間だったのでお店は空いていました。お店はかなり広く、奥にも広がっていましたし、2階にも席がありました。窓際の席で外の景色もよく見えました。今回はお腹が空いていたのでビーフシチューのような料理も注文しました。サラダもチーズが大きく美味しそうですね。生演奏も行っていました。ブダペストは生演奏しているお店が多いですね。席の近くまで来て演奏してくれました。日本の曲も知っており、桜や上を向いて歩こうなどを演奏してくれました。とても優雅な気持ちになりますね。デザートとドリンクも注文しました。美味しそうですね。カフェにしては少し高めですが、生演奏もしてくれて、とても優雅な気持ちになれます。観光の休憩がてら、寄ってみるのもいいですね。
それでは、今回のブダペスト観光、いかがだったでしょうか。観光名所も多く、食事も美味しいので、とてもおすすめの都市でしたね。またいつか訪れたいと思います。皆さんも、ぜひ旅行の検討に入れてみてください。動画作りの励みになるので、チャンネル登録、高評価いただけたら嬉しいです。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。それではまた次回動画でお会いしましょう。さようなら。